さいたま市営大宮球場第3試合は武蔵越後世帯 B シード川口の2回戦です。2対1と1点を追う武蔵越後は5回裏、7番神戸がライトへのツーベースヒットで出塁します。続く8番増田はレフト前へヒットを放ち、3塁1塁とチャンスを広げます。バッターは9番高木。高木は見事スクイズを決め、武蔵越後瀬が同点に追いつきます。さらに6回裏、武蔵越後瀬はこの回先頭の2番キャプテン小平がフォアボールで出塁し、すかさず盗塁を決めます。続く3番吉井がしっかりと送りバントを決め、ランナーを3塁へ進めます。ここで4番小島。小島の打球はセンターへの犠牲フライ。3対2と武蔵越後瀬が勝ち越しに成功します。1点を追う川口は7回表、8番松崎、9番羽鳥が連打を放つと、続く1番三浦が送りバント。これが相手のエラーを誘い、川口ノーアウト満塁のチャンスを迎えます。ここで相手ピッチャーは2塁へ牽制球を投げますが、これが悪送球となり3塁ランナーがホームイン。川口が同点に追いつきます。この後再び満塁とし、5番小林。小林の打球は走者一掃となるタイムリーツーベース。試合は結局この回4点を挙げた川口が勝利し、3回戦へ進出しました。